こんにちは。今日は、この間、ポポちゃんの汚れたお洋服を、この洗濯機で、回して洗ったんだけど、今日は干してみようか。お外がね、すごく晴れてるから、お外に干して乾かしたいと思います。それでね、この、お洗濯ごっこの、これがあるんだ。物干し竿？これに干してみようか。これに干して、で、あとね、ハンガーもあるの。ほら。これが小物かけるやつで、ハンガーと、あとね、クリップってか、洗濯バサミもあります。よし、じゃあ干してみたいと思います。これがね、洗ったものだから、じゃあまずは上着干してみようかな。この上ね、ポポちゃんのカットソーね。これは何かな？どれにする？これだね。ハンガーにかけよっか。ここにかけて、で、ペッタンして、形整えてください。はい、できた。これをここに干します。あ、いい感じだね。ちょっと肩落ちちゃうから、ここのところにさ、洗濯バサミ止めておこっか。はい。これで1個出来上がり。そうして、帽子どうしよっか。帽子ここでいいか。ね。ここに干して、あとはおズボンもここにしよっか。パンパンパン。ここと、じゃあ、こっちね、反対側に留めて、バランスよくしましょうね。そうして、あと靴下だ。汚れてた靴下も綺麗になりました。これと、靴下留める場所ないから、じゃあここに留めた。1個ちょっと違うけど。どうですか？こんな感じに、みんなも干してみてね。乾いたら、ポポちゃんのアイロンかけてあげて、ポポちゃんに着せてあげよっか。よし、じゃあ今日はこれでおしまいにしたいと思います。また次回も見てね。バイバーイ。